これから季節によるこのニジマスですね、模型はヤマメですけど、ニジマスの着き場がどんなところにつくのか、また川の流れ、形状によってどこにつくのか、ちょっとご説明します。まず今見てください、流針、こちら側よく崖であったり、テトラであったりする部分です。まっすぐ今流れが来てます。まっすぐ来た流れ、ここにつくのは夏ですね。餌がたくさんたくさん流れてきてるのを捕食したいためです。この流れ込みの上に入るのか、また流れがいくらか弱まるところ、ここの駆け上がり部分ですね、そこに待つのか、これはこの水量にもよります。あまり激しいような流れの場合は後ろ、そして川の規模としては中規模で、ここの水深が約2メートルほどであれば平気でこの流針のところで待ってるわけですね。これが夏です。では春や秋どんなところでしょう。春はまだ水温が低いです。ここで待ってても餌が流れてくるまで時間がかかるし、餌が乏しいです。ですから今見てください、この流れが一つ二つ筋でこちらの方の横へ逃げています。この全体の流れを見れば分かりますけど、全体的に広がっていってますね、ここ全体的に。そんな時にはここの流針のところで待ってると、やはり餌が乏しい時期、春先の水温の低い時期、また冬ですね、そういった時にはこのゆったり流れてる方、さらにゆったりのところ、これは餌の状況、水位によって位置が変わります。重要なのはこの川底です。ヤマメの場合は比較的石がきちっとないと定位しません。ですけどこのニジマスの場合は川底が砂であっても砂利であっても、この形状の駆け上がりに定位します。ここでゆったりと待つわけですね。流れの流針がまっすぐ入ってます。そして両脇によどみができてます。暖流帯と呼ばれるところですね。この流針のところ、流針がギュッて入れば入るほど、ここからの落差が強ければ強いほど、ここからの落差が強ければ強いほど川底、ここに水流が当たると何が起きるかというと、ここに駆け上がりができます。ですから見た目の直線であっても、このギュッと落ちてきてる落差が強ければ、必ず川底のところにこういった 深さですね、ここはここ、ここはここ、徐々に深くなっていきます。そのこの水流、それによってやはり夏、このところで待つわけですね。このところで待つわけです。これが夏です。またこの水流が強ければやはり後方、両サイドが暖流帯になってますね。こういったところは左岸右岸とも、この流れの筋のすぐ脇、ここを流す時には初夏または秋、そんな時ですね、捕食に出てきた魚がこの暖流帯のところで待ちます。でもヤマメとは違って暖流帯でももっと緩やかな方ですね、そんなところで待ちます。川底が大事なんです。こういった小砂利床で湧き水が湧くようなところ、そういったところに越冬するわけです。ゆっくりとそんなところで待つわけですね。主に流れ込みでもこのフラットに川底がこのようにフラットに流れているところがあります。そんなところは変化のある場所を見つけるんですね。やはり駆け上がりの場所があるかどうか、またはこういった大岩があるかどうか、この流れ見ててください。岩が一つあることによってこの裏に暖流帯ができます。ですからこの石裏が、石裏でもあまり近くへ寄るとこの流れが巻き込むんですね、こちらとこちらで。ということは魚は上を向くじゃなくてこんな向きになることもあるんです。
ですからニジマスはそんな向き嫌ですよね。ややこの流れが合わさる辺でゆったりと待ちます。またはその合わさり目よりもちょっと上で待ってるのがニジマスです。障害物を見つけましょうっていうのが一つです。